はい、今回はウィリアムズ FW16 のパート3です。桜井が見た元気のないセナ。この桜井というのはもちろん桜井義俊さんのことです。セナは桜井さんがホンダの総監督だった時に初めて出会いましたが、桜井さんがホンダを離れてからも2人の間には交流がありました。そしてこの亡くなってしまう94年パシフィックグランプリの後にも桜井さんはセナと会ったそうです。この時のセナの様子はどんなものだったのかというのをセナが亡くなってしまった直後にインタビューで答えてくれてます。それを紹介したいと思います。ドライバーとしてはもし生きていて王座を何度取ろうとも僕はすでに頂点は過ぎてしまったと思っていた。昨年のドニントンで見せたあのスタートの1周目が彼の最高だった。この前年の93年ヨーロッパグランプリドニントンサーキットのオープニングラップで雨の中セナはプロストとデーモンヒルを次々とかわしてトップに立ちました。伝説的なシーンだと思います。桜井さんが言うにはこれが彼の頂点だと。この後もし走り続けてたとしてもこの瞬間が彼にとって最高の瞬間だっただろうと言ってます。確かにこの94年時点でセナは34歳ですから、いくらセナがすごいドライバーと言っても肉体的な衰え、もしくは精神的な衰えを普通に考えてみればここからは下っていくだけだなというのがわかりますので、もっともな意見かもしれません。パシフィックグランプリの後大阪で会ったのが最後になった。セナは本当に冴えない顔をしていた。あんなに影が薄く元気のない姿を見たのは初めてだった。もちろん一生懸命に話はしているのだけれど気を発散していない。これまでの動画で94年のセナは覇気がない、もしくは元気がないということ私も再三言ってきましたけども、実際にあった桜井さんから見てもそうだったんですね。桜井さんとセナは仲良しですから、桜井さんと会った時だけでも元気になってもいいような気もするんですけど、やはり変わらなかったんですね。原因はわからないけれど、あの時の気は乏しかった。モナコであったらなぜあの時落ち込んでいたのかを聞きたかったのだが、それも今となっては叶わない。この時は僕の方からはレースについて話さなかった。どうしてそんなに元気がなかったのか、落ち込んでたのかというのを後で聞こうと思ってたんですね。だけど亡くなってしまったので、それもできないと。で、この最後に書いてある僕の方からはレースについて話さなかった。セナと久しぶりに会ったわけですから、今年のレースについて聞くのが自然だと思うんですけど、それをためらってしまうぐらいいつものセナとは違ったということなんだと思いますね。聞くのを躊躇してしまう雰囲気があったということだと思います。セナは今季はこれからだと言っていた。プレッシャーはなかった様子だが、なぜか元気がなかった。自信を失わせてしまってはいけないと、僕の方からはついに聞くことはできなかった。かなり悩んでいたようだったけれど、一体何で悩んでいたのか。セナは今季はまだこれからだと言っていたけど、やはり元気はなかったと。で、一番重要なのがこの次の、自信を失わせてしまってはいけないというふうに桜井さんは配慮したんですね。この言葉はとても信じられないですね。なんでかっていうと、セナっていうのはとにかく自信に溢れてましたよね。誰が相手だろうが、例えばプロストと戦っていようが、FIA と揉め事を起こしていようが、どんな時でも自分が正しいというか、自分の信念が正しいと言えばいいんですかね。そういう姿勢でしたよね。セナほど自信に溢れたドライバーはいない。セナほど自信に溢れた人はいないと私は思ってたんです。それがこの仲良しの桜井さんが自信を失わせてしまってはいけないという配慮をしてしまうほどこの時のセナは脆かったということだと思います。かなり悩んでいたようだったけれど一体何で悩んでいたのか。やっぱり桜井さんにも確信はわからなかったんですね。プロストの引退、マシンが昔の状態に戻り意欲が湧きにくい状況だったのだろう。あるいは肉体的疲労や反射神経の衰えを感じ始めていたのかもしれない。セナはモチベーションと知性、肉体とマシンを高度にバランスさせてドライブしていたから、どれかが下がってちぐはぐになったのだろうと思う。プロストの引退によるモチベーション低下、これはもちろん大きく影響してますよね。で、次に言ってるマシンが昔の状態に戻り、これは
ハイテクがなくなってしまって、車が退化してしまったこともセナのモチベーションに影響したんじゃないかってことを言ってますね。で、次にあるいは肉体的な問題、反射神経の衰え。で、最後に言ってるように、そういった肉体的な能力、精神的な能力、マシン、すべてをバランスさせて、ハイレベルなドライビングをしてた。どれかが下がって、アンバランスになっていたのだろうっていうことを言ってますね。そんなセンシティブな精神状態が、バリチェロ・ラッツェンバーガーの事故でもっと助長されたんだろう。闘争心ややる気に集中できなくて、それを無理に克服して走り始めたことが事故の一つの遠因だったかもしれない。そうですね。これは桜井さんの言ってる通りだと思います。サーキットの路面がどうだとか、マシンのどこが壊れたとか、そういうハードの話じゃなくて、ソフトというか、あくまで事故に至ってしまった直接的な原因じゃないんだけど、間接的な原因としてこういうメンタルの状態がそれを引き起こしてしまったんだろうってことですね。先ほども言ったようにセナはいつも自信に溢れてて強気で、もちろんドライビングも素晴らしいと。それによって特に予選ではすごい速さで走ってたわけですけども、あくまでそれは彼の中で全てがバランスして成り立ってるものだった。それが理由は何かわからないけどバランスが崩れてしまった。それを無理に乗り越えようとしてしまったことで起こってしまったことなんだろうっていうふうに桜井さんは言ってますね。セナが亡くなる一番直近っていうかね、最後に出会ってまともな会話をしたのは桜井さんなんだと思いますね。やはりこのインタビューを見てもわかる通り、それは我々がほぼ想像してた通りでしたね。結局セナが何に悩んでたかというその決定的な答えはもちろん出ないんですけども、ただ仲のいい桜井さんから見ても見たこともないセナの様子だった。桜井さんがレースについて尋ねるのを躊躇してしまうほどいつもと違ったということですね。このインタビューによって動画を見ていただいている皆さんも、やっぱりそういう様子だったんだっていうことがね、分かっていただけたかなと思います。それでセナがこういう精神状態、あるいは肉体的な何かそういう状態だったとして、それが事故につながってしまったとしても、死んでしまうような事故じゃなくてね、本当に軽い事故で、それがきっかけでセナが立ち直る、もしくは逆にそれがきっかけでセナが自ら引退するという風になってもよかったと思いますね。何しろ生きていて彼の言葉をその後聞きたかったですね。特にプロストとの戦いはどうだったのか、どう思ってたのかとか、あるいは後に批判されているようなことをね、今だったらどう語ってくれるのか、冷静に反省をして語ってくれるような気はしますけどね。そんな言葉も聞いてみたかったですね。と思わずにはいられないですね。はい、皆さんはどのように感じましたでしょうか。